特徴リストいっぱいありがとう。さあ、今のはくしゃみでしょうか、咳でしょうか。みんな分かってきたな。今のは咳です。くそ、バレたか。でもさ、このポルカの後出しでも全然言えるよなって今思ったわ。お前らとの信頼関係があるから言えるだけで。おなら、おい、適当に考えて、絶対適当に